どうもコンビニ来ました。コンビニ来ました。コンビニといったらコーヒーよね。コーヒーよね。あー美味しい。あー美味しい。それとサラダチキン買わなきゃ。サラダチキンよね。さあやってきました、コンビニのチキン、サラダチキンです。3分でサラダチキン作るよ。まずは鶏むね肉をフォークで上下20箇所ほど穴を開けるよ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。そしたら下味をつけるよ。おろしにんにく。お家で簡単にコンビニのサラダチキンができちゃうよ。続いては塩。塩結構多めに塗るよ。かなりザラザラしてきましたよ。そしたら続いて砂糖。砂糖をね、揉み込むとしっとりと柔らかくなるんです。そして最後黒胡椒。下味揉み込みました。超美味しそう。しまった。そうそう、観音開きするの忘れてた。ちょっと忘れてたので後からですが、大丈夫、広げちゃいます。厚い部分を広げて同じ厚みにしますよ。そしたら下味をもう一回揉み直して、広げた部分にも下味をつければ大丈夫。 OK。 はい、そしたらラップを2枚重ねます。ラップを2枚使うと保温効果がアップして中までしっとり柔らかく仕上がりますよ。観音開きした鶏むね肉を広げてではなく、また折りたたみ直して包みます。そうしたら1枚ずつ電子レンジに入れて1分半チンします。鶏むね肉の難しいところは火を通しすぎると硬くなっちゃうところなんですよ。だからまずは1分半チンします。1分半が経ちました。そうしたら火を通しすぎないように今度はひっくり返して反対も1分半チンします。はいはいはい、1分半経ちました。色が変わってます。反対側も色が変わってます。でもこのままだとまだ中まで火が通ってません。ね、無理やりこのまま中まで火通してもいいんですけど硬くなっちゃうから、なので粗熱が取れるまで20分ほど置いておきます。20分経ちました。わ、しっとりしてます。そしてお好みのサラダの上に乗せてチキンサラダにしてもいいし、サンドイッチの具にして食べましょう。これでコンビニ風サラダチキンの完成。コンビニ風サラダチキンです。おお、かなり柔らかい。うわ、めっちゃ裂けるわ。え、なにこれ。え、めっちゃこれ柔らかいじゃん。あんちゃんも触ってもいいよ。どう、なにこれ。うん、めっちゃうまいじゃん。うまっ。柔らかい。うん、柔らかい。うん、元気出る。豪快だな。うん、これほんとうまい。硬くない。うん、全然硬くない。これめっちゃハマるわ。おいしくて元気が出る。元気マリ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  YouTube